勝海舟は1823年に江戸で生まれました。幼名を林太郎と言います。幕府の旗本の次男として生まれ、幼い頃から武術や学問に励みました。1843年、ペリー来航によって幕府が混乱に陥ると、勝は幕府の外交政策に疑問を持ち、独自に西洋の学問を学び始めました。やがて、勝は幕府の軍官奉行に就任し、日米修好通商条約の締結にあたり、勝は交渉役として奔走しました。1868年、戊辰戦争が勃発すると、勝は江戸城無血開城を実現し、江戸の町を戦火から守りました。明治維新後は、新政府に迎えられ、海軍の創設に貢献しました。外国の脅威を理解していた勝海舟は、一刻も早く国を作り変えて、力をつけることが最重要であると考えていたのです。その功績は、今でも多くの人々に語り継がれています。